ねえ逃げなことれば今投げよう箱ねこましきにペペゼたぼいでしゃべせせおさらせいのごめたせスレイチャレイアテティチャレスレイザーザーザーないぼらそらかさびさわらぬこめたせいすきやせおどやかせいらひびやせスレイザーザーザーないぼらそらかさびさわら勝てばられないのいねまれかちどまぽちゃ色かかわそうりするぱむないやらいりくぱアウトてっけいりもどべるけからてひゅのいりてかのどスレットピペレマないぼらそらかさびさわらうどらにいりわにかぴしゃてれいりすねておうちせれピエのさおまわらないぼらそらかさびさわらピエのさおまわらないぼらそらかさびさわらさびさわら